つ大きなお知らせがあります。動画のねコメントでもたくさんいただいてた、コームを引っ付ける指輪はどこに売ってるんですかっていうね質問がねいつも動画にたくさん来てるんですけど、その指輪がとうとう出来上がったんでちょっとご紹介したいと思います。こちらになります。ここにね磁石がついてて、でこのコームにですね専用のクリップを引っ付けてるんですけど、これが指輪にカチッとね引っ付く商品になってます。これねとうとう商品化できて今販売開始しました。興味のある方はですね概要欄に買えるサイトの URL を貼っときますんで、ぜひねそちらから覗いていただいて使ってみたいなっていう方はねぜひ購入してみてください。はい、こんにちは、川瀬です。いつもレッスンカット見ていただいてありがとうございます。本日のモデルがこちら、ひなさんですね。ありがとうございます。募集できてくださいました。もともとねウルフっぽいテイストのヘアスタイルにしてたみたいで、トップはねレイヤーが入ってるんですけど、アウトラインはね結構伸びて重くなってます。あとね中が結構くせ毛でちょっと膨らみやすい髪質っぽいなと思いますね。今日はね肩スレスレぐらいまで切ってね、今日は前髪と顔周りをもう少しね彼女の顔立ちに似合うような感じで切っていきたいなと思ってます。あとね今日彼女もうすでにブリーチしてるんですけど、もう一回ブリーチしてねもう少し明るい感じにしていきたいと思ってます。色はねちょっとまあブリーチの抜け具合見てからちょっと決めたいなと思います。じゃあ早速いきましょう。まあ、この毛先のチリチリしてるのを切りたいってことですよね、うん、そうです。言ったら傷んでるのは、まあ、ほんと毛先3センチから5センチぐらいですね、うん、顔周りだけレイヤーがいいなって、前髪は作らずに、まあ、このぐらいの毛と、はい、目の高さぐらいの毛一つと、うん、この辺の毛と、あんまりじゃあこの辺は段差をたくさんつけてペラペラにはしたくないってことですね。そうですね。首の真ん中まで切ると、うん、多分これぐらいになりますね、うん、もうちょっと長い方が似合いそうなんだけどな、うん、お任せします。まあ、このチリチリしてるのは切りたいんで、うんうん、肩スレスレぐらいまで狙って切ろうかな、うん、その方がバランスいいと思う、うんうん、表面ももう今レイヤー入ってるんでちょっと整えましょうかね、うんうん、はい、OK です。まあ、ブリーチは一回ちょっとワンブリーチで抜けるところまで抜いてみて、うんうん、抜け具合見てから乗せる色を決めましょう。はい、あんまり赤くならない方がいいですね。はい、いつものねファイバープレックスブリーチと、あともっとダメージ出ないようにねファイバープレックスも使ってちょっとブリーチからね今日はしていきたいと思います。
じゃあ今からねオンカラーしていくんですけど、クールベージュとプラチナを使って上からちょっとねオンカラーしていきたいと思います。
はい、本日の仕上がりがこちら。もともとねこうウルフが伸びてミディアムぐらいだったんですけど、今日はね肩スレスレのちょっと外羽っぽい感じで切ってみました。トップはね少しだけレイヤー入れて、まあ、ちょこっとねふんわり感とか動きが出るような感じで切ってます。色も今日はね全体ブリーチしてニュートラルとプラチナを使ってグレーがかったようなベージュハイトーンでやってみました、まあ、彼女にねとっても似合ってて柔らかい雰囲気でいい感じだと思います。チャンネル登録まだの方はぜひ登録お願いします。高評価してもらえるとすごい嬉しいです。モデルさん随時募集してるんで概要欄からぜひ応募してきてください。また次回。